経済数学の、L10 ですか、これは確か。それの、パート2に当たります。それで、ですね、ここでは消費者理論の、一番簡単な場合を説明します。少し難しいところもありますが、そこはまあ2年生になってもう一回勉強してください。あまり気にしなくていいですよ。それでですね、問題何かというと、X1 と X2 が第一財と第二財の購入量なんですよね。で P1 と P2 がそれぞれの価格、単位当たりの価格ですね。書いておきますか。それで I が所得というよりは予算としましょうか。いいですか。それでだから全部使うとしたら P1X1+P2X2 が I になりますね。ですからまあ簡単のために X1X2 は1000円にしましょうか。いいですか。だからX1X2 は第一象限ですね。それでだからその直線ですね。で X 切片がI オーバー P です。あ、 X1 切片か。調子狂うな。こういうのやっぱり慣れてないと IP1 ですね。あ、これいろいろ間違えるな、多分きっと。大変ですね。それでで何するかというと、X1X2 がここを動くわけですね。いいですか。でご制約条件を満たしながら動くわけね。でその時これありがたさ、それだけ購入した時のありがたさが UX1X2 として雇用関数として決まっているとしましょうか。でこれがその最大にあるいは極大になるように X1X2 を選ぶわけです。じゃあこれちょっとなしね。でですね、ですね、この時ラグランジュの未定乗数法を使えばいいですね。あれ？これか。だから、GX1X2 なんだな。イコール0のもとで UX1X2 を考えるといいですか。で X1X2 イコール A1A2 で極大にしますね。最大化したいから、まあとりあえず極大ね。いいですか。でどういうことかというと、ここ A1A2 ですね。そしたらある、まあ、近くっていうのは大体そんなもんですね。開演半径デルタの開でHA2 が中心である開演板があって、それでの何かというと、X1X2 が、B デルタの A1A2 ね。いいですか。この開演板ね。3本もう1本ぐらいサービスとか。で、あ、ぜひさん。ボケまくりですけど、GX1X2 が0ならば何が成立するかというと、極大ですよね。 G じゃなくて U だ。目的関数ってのは U の方で UA1A2 の方が、まあ、これイコールついてますね。UX1X2 より
大きくなっちゃうわけね。いいですか、ここに曲線上に x1、x2 が今動いてるわけですよ。いいですか、これが gx1、x2 が0ですね。こういう状況です。でそしたら何が成立かというと、いいですか、これは極大の定義でして、こういう制約付き極地問題 の極大の定義ですね。でそうするとですね、あるラムダが存在しまして、なんだっけ、 UX1 のもう HN に書くんだ、あるいは太文字の A にしましょう。これプラスラムダ倍の G の X1A が0、 UX2 A のプラスラムダ倍の GX2A が0ですか。それから、G、 これ制約条件ですね。あ、 A にじゃなくて A ですよ。調子狂うんですよ、この数字なんか使うと。いいですか、これがラグランジュの未定乗数法ですね。いいですか、これを今から適用しましょう。いいですね。それで、そうするとですね、こちらがあったった。で、そうすると、GX1、X2 ですけど、GX1 はマイナス P1 ですね。GX2 はマイナス P2 ですから、そうすると、A1、A2 で極大値を取ると、ここの、なんだっけ、GX1A とか GX2 ってのはマイナス P1、マイナス P になりますね。ですから、で UX1 の中にこれ A が入ってるのね。 UX2 の方も同じですね。いいですね、だからここに A が入ってるわけです。いいですか、でマイナスラムダ P1 が0、それからマイナスラムダ P2 が0、それから、本当はこれ X1 になってるけど、これ A1 の方がいいですね。 A1A2 が0ではわけですね。まあ、ここにちゃんと X1X2 イコール HA において整数とか書いてあるから、まあ間違いないと思いますけど。でそうしますと、何かというと、このまあよく最初に教えるんでしょう、ラムダは、P、 あ、ここにありこれ PHP に正としてますから、P1 とか P2 で割ると、そのラムダが出てきちゃいますね。だから P1 分の UX1A と P2 分の UX2A がラムダになりますね。これ大事な話ですね。これ接線条件から出てますね。これは接線条件とか言いましたね。正じゃないです、接線条件ですね。まあ、これは貨幣1単位あたりの価格であるとそういうことですね。限界効用の均等というやつですね。第一材と第二材の限界効用が一定なわけです。いいですか。これまだ出てないと思うんですけど、ここでその UX1A は第一材の、限界効用ですねと呼ばれるものですね。でもちろんアット A ですね、場所によってその限界効用は違います。いいですか、それで、で次が限界代替率って話をしますと、UX が UAX1X2 イコール UHA2 ですよ。でこれが要するに UX1X2 の等高線にあたるわけですけど、これ特別な名前がついてまして、無差別曲線と言います。
いいですか、これ indifference curve って言います。要するに、まあ、そのご利益ありがたさが、この線上変わんないわけね、こことここ、こことここで、そういうわけです。いいですか。で、傾きはですね、これも瞬間的にこれ出れば もいいですね。で、あとはもうちょっとしゃれたことを要求すると、 UX1A の X1-H プラス UX2 の A の X2-A2 イコール0が、これ接線の方程式ですね。だから、X2 イコール、ま、UX2 は消えてないとします。大体、UX1 とか UX2 は両方とも、きちっと言った方がいいんだろうけど、大体、正だとします。普通は。まあ、あまり、こだわらないことにしましょう。X2 はマイナス、これ y に当たるわけですけど、UX2a 分の UX1a の X1-H プラス A になりますから、傾きがこれですね。いいですか。それで、この時ですね、1単位追加的に消費する時っていうのは、まあ、大体それ嘘で、デルタ単位ね、これ、小さいデルタ単位だと思ってください。ちょっとね。そうすると、どれぐらい雇用一定に保つとして、まあ要するに無差別曲線上動くわけで、それで近似的に第二罪をどれだけ減少しなきゃなんないかと、 比率ですから MRS のデルタになるわけですけど、でそれでですね、何かというと、デルタをすごく小さくして、瞬間的にこれ無限小量って言うんですけど、でそうするとこのか、でこれ無差別曲線はだいたい右下がりだと思ってますから、その減少、こうよく注意してくださいね、減少ですよ。だからマイナス、これ消せばいいの、このマイナスを。だからUX1A 割る UX2A が、この係数 MRS に当たる、限界代替率に当たります。悲惨だな、最近ちょっとこればっかりやってるな。マージナルレイトオブサブスティチューションですか。まあそういうわけです。いいですか。まあですから、無差別曲線をここの AH、AH、のところで、まあ接線で代替してるわけですね。まあですから、接線上デルタの1剤増やしたら、デルタだけで第1剤増やしたら、2剤をどれだけ減らすかというと、この傾きのマイナス倍になるわけですね。だからそれが、UX2A 分の UX1A になるわけです。いいですか。いいですか。そうすると、まあ今示したのは、限界代替率は限界効用の比に等しいわけですね。でこれ一般の場合なんですけど、 A は今どこにあったっていい話ね、この場合は。いいですか。 A はどこでもいい、どこでもって、大小限上どこでもいいですね。でさらに効用が最大化されている場合はこれが成立するわけね、未定乗数法から。そうすると UX1 はラムダ P1UX2 はラムダ P2 なんで、ラムダ P1 割るラムダ P2 なんで、まあ要するに効用が最大化してされているところでは、MRS は価格比になります。いいですか。P1 割る P2 になります。いいですか。これはまあ、ミクロですぐ出てくるでしょう、きっと。まあまだ1年生は、まあ、何のことやって感じでしょうけど。まあ、以前世はまあ
例えばこの接線の傾きがマイナス UX2A 分の UX1A なんてのはすぐ反応してくれたら大丈夫ですよ。いいですか。で次十分条件なんですけど、ちょっと前のところで続けて書きましょうか。これね。でこの時ですね、さらにちょっと待ってください。大変だな。GX1A、GX2A、GX1A、GX2A ですか。それで L がU プラスラムダ倍の、ラムダ未定乗数ですよ。でそうすると L の X1X2、あ、もう A 書くね、IX。余計なこと言おうと思うとなんか間違えるんだよな。X1X2、L の X2X1、L の X2X2 ですか。こういう縁付き行列式というのがありまして、でこれがこれさらにですね、さらにっていうのは この、未定乗数法の結論が成立して、さらにこれが正だね、正ならば x イコール a で極大になります。いいですか。でもちろんこれ負だったら、これは今使わないんだけど、あれなんでどうも使いにくいな、これ負だったら、極小になります。いいですか。まあというわけです。それで GX1 とか何だったっけ、G は今 U 引き、じゃなくて I 引くだ、あ、間違えた。 G は I 引く P1X1 マイナス P2X2 ですか。そうすると GX1 はこれマイナス P1 で、もうさっきやってますけどマイナス P2 ですか。でそうするとここ0でマイナス P1 マイナス P2 が出ますね。ここもそうですね。それでL なんですけど、ここのラムダ G にあたる部分は2階の変微分、これ消えますね。0になっちゃいますね。だからここに出てくるのは、残るのは U の X1X1U の X なんだっけ、 1X2U の X2X1U の X2X2 ってなります。いいですか。これが正だったら極大になります。 X イコール A で極大になるわけですね。いいですね。というわけです。それがここに出てきてるはず。いいですか。これそのものでしたね。いいですか。だから極大の条件というのはこれになります。で最大については、ちょっと時間ないから後期に今これだから本当にここでこれが正したら極大になるわけね、この A で。で本当に最大かどうかというのは最大になるための条件もあるんですけど、それは後期の問題にしましょう。簡単な場合できるかな、ちょっと時間的にきつくなってきたから分かんないですね。多分やんないと思います。これ後期です。まあ2つ教えてますけど、経済数学では。まあ、2年生は経済数学のビデオとかよく見てみてください。もし興味あったら。興味なきゃダメですよ。それで、で、これが難しいところです。いいですか？ですね。
何かというと、これ6変数なのね。G1A、もうちゃんと書くね。G1 の X1、X2、X3、Y1、Y2、Y3 なのね。これが0だという。で、これが3つ方程式があって、2と3があるわけね。いいですか。だから、3つの方程式の連が連立されてるわけです。で、これしかもこれ、なんか、わけわかんないですね。なんですけど、皆さんがこういうので、何が、なんか、わかりそうなものはあります。で、何かというと、それって、実は、ちょっと待って。一意識の場合ですね。この方、こういう方程式で解いたり できそうなってなのは、一意識の場合ね。だからちょっと、ね、大変なんだな、これ。で、これの接平面にあたるものを書くと、こうなるわけね。ちょっと i イコール1、2、3にしてください。これ3つあるわけね。だから、ここの1、2、3を i で表しましょう。それで、x1 の、で、ab にしましょう。いいですか？ y1、y イコール、これ b なわけね。いいですか？それで、これ、x1 マイナス a1 ですか？これ大丈夫かな？書けるかな？ gi の x2 の、そろそろ ab もちょっと勘弁してもらうかな？ x2 マイナス a2 か。あ、大変だ、これ。プラス、gi の x、ちょっとこれ勘弁してください。これだけじゃなくて、gi の y1 の y1 マイナス b1 ですか？それから gi の y2 の y2 マイナス b2 ですか？それから gi の y3 の ab 入ってますよ。y3 マイナス b3 が0になります。いいですか？というわけです。で、それで、何が言いたいかというと、これ3つ方程式、一意識のがあるわけね。これ、接長平面ってやつなんですけど、これで大体近似できるわけです。いいですか？これイコール0が、この、G1、X1、X2、X3、Y1、Y2、Y3 イコール0も、近似になってるわけですね。いいですか？で、それで、これ、近似したものを解くとしたら、解くための十分条件は、いいですか？これ、3つ方程式で、変数が6つありますでしょう。で、X1、X2、X3 で解くには、いいですか？ここに、X1、X2、X3 があって、Y1、Y2、Y3 はパラメータとして考えると、これ、行列式が消えなかったらいいわけね。G1 の X1、G1 の X2、G1 の X3 か、G2 の X1、G2 の X2、G2 の X3、G3 の X1、G3、これ抜けてるね。の X、これ G2 だね。G3 の X3 ですか。これが消えてなかったら、この連立一致方程式は解けますね。いいですか、これ。解けます。まあ、というわけで実はですね、それが解けちゃうと、
ような状況で、何かというと、この極だかのその関数の方程式というのは解けちゃうわけですね。そこはそれが因関数定理です。これはもうすごいですね、はっきり言って。6変数出てくるってのは驚きですよね。いいですか？今説明します。そうすると、ここに書いてあるのは実はですね、この条件です。これですね。に当たります。だから近似した一次式の方程式が解けると、実はちょっとこれすごく難しい定理なんですけど、まあさほど難しくないのかな。まあ深くはないんだろうけど、そうするといいですか、GIAB が、要するに AB がそこの解なわけね。それでこの条件が解けていたらいいかな。このシャープの3つの方程式っていうのは、X が太文字の A、太文字の Y が B っていうのは解ですね。いいですね。それちょっと注意しておきましょう。で、その時これ解けちゃうわけね。G1XY イコール G2XY イコール G3XY イコール0っていうふうに解けちゃいます。いいですか？というわけです。です。また間違えてた。しまった。これ3ですね。これ直したつもりなのに。X3 イコール Φy3、Φ3y っていうふうに、y1 倍に y3 の関数で書けちゃうわけね。いいですか？まあ、これがあるんで、いいですか？これを使えば、本当にこの条件を解くことができます。じゃあそれやってみましょうってわけです。大変ですね。で、ここにあるんですけど、これじゃちょっと分かんないね。いいかな。これを適用していくと、ちょっとこっちの方行ったり来たりして、そうすると、G1 の、X1X2 ラムダの、P1、P2i になります。大変ですよ、これ。それで、これが何ですか？どれだ？あ、これだ。UX1 の、ちゃんと書こうかな、これは。X1X2 マイナスラムダ倍の P1 ですね。で、ここの変数はもう書かないけど、UX2 の X1X2 マイナスラムダ P2 ですね。で、G3 の方はですね、i 引く P1X1 マイナス P2X になりますね。これを解かなきゃならないわけね。で、そうすると、ここにある行列式、それはこれなんですけど、解いていきましょう。書いていこう。そうすると、G1X1G2X G1X2、G1、これラムダですね。それで、G2X1、G2X2、G2 ラムダか。G3X1、G3X2、G3 ラムダですか。そうすると、どうですか？ G1X1 は、いいですか？ラムダ、これ消えちゃって、U の X1X1 ですね。ここは UX1X2 で、ここマイナス P1 ですね。それで、ここは UX2X1、U の X2X になるね。ここ今 G に考えてんだよ。で、次、ここマイナス P になりますね。じゃあ G3 行きましょう。そうすると、X1 で変換するところ、マイナス P1、マイナス P2 で、それで、ここ0ですね。
で、これちょっとプラスマイナスじゃなくて行と列を交換していったら、これちょうど等しいんじゃないかな、等しいですよね。で、行と列交換していったらいいかな、この条件な、この行列式が出ます。いいですか、実はこれ等しいんですよね。0でマイナス P1 マイナス、もうこれ大変だから閉鎖行列って書いちゃいますね。これ等しいです。いいですか、行2回交換して列も2回交換するからで大丈夫ですね、多分。こうしてちょっとまずいかな、どうせ列と行を同じ回数だけやんなきゃいけないから、プラスマイナス関係ないです。いいですか、まあ、というわけでこれ仮定すればいいわけね。で、その条件が実は例えば極大値、いいですか、定流点で極大値が欲しかったらここが正になるって言いましたでしょ。だからこれ満たされます。だからそうすると因関数定理を使うと使えて、これ仮定すればいいわけですよ。特にこれ自然な仮定で極大値を保証して欲しかったら、これをいいですか、定流点で極大値が極大であることを保証したかったら、これを仮定するしかないですよね。だからで因関数定理が使えて、この3、これね、このシャープの方程式が、x1=x1p1p2i、それから x2=x2p1p2i、ラムダイコールラムダ p1p2i っていうふうに書けます。で、それでだから、xi、これ i これ1、2ですけど、これ第1材第2材の需要関数と呼ばれている消費者需要関数かな、なんか正確には。で、間接向量関数、ちょっと今からラムダの意味を教えますね。いいですか。で、間接向量関数ってのは ux1x2 のこの x1 にx1 p1p2 大変だね、 i ですか。で、 x2 の方に x2 の p1p2i を代入したもんですね。それがこれですね、これ間接需要関数ですね。だから p1p2i を固定して極大化した時の何というか効用ですね。だから今度は PHP2i が動いていくわけですね。いいですか。で、この時ですね、 dv/di はラムダ pi になります。ですからこれがあるんでラムダのラムダ PHP2i のことを所得の限界雇用というこの定理があるからです。で、これはなんか ux1x2 がルート x1x2 の時に具体的に示してみましたけど、まあ実は一般的に成立します。じゃあいきますよ。で、ここを見るのね、これね、これを見てチェーンルール使いましょう。いいですか。だから dv by di ってのは u を x1 で変微分して x1 を i で変微分しますね。それから du by 加えることの du by dx に、中身の dx に d を di で変微分します。それで今この x1pi とか x2pi はこれでいいかな、この方程式満たしてますね。いいですか。だから、だから何が言えるかというと、ux1 の x1pi と、
あ、大変だな。x2p i というのは、ラムダ、ここの中にも入ってるんだよね。本当に、pi が。それで、かける p1 だってことが分かります。いいですか。で、これ 2でも同じですね。ちょっとどもり気味ですけど、2でも同じですね。いいですか。というわけで、今喋ったのは、これがこれだっていうね。それからもう一つは、du by dx2 がラムダ p2 ですね。いいですか。で、そうすると、このラムダをですね、くくり出しますね。で、そうすると p1、dx1 by di プラス p2 dx2 by di が残りますね。で、同様にですね、これだけじゃ足りなかったんですけど、これね、これがあるんで、ちょっとここに書きますね。i 引く p1 の x1p1p2i 引く p2 倍の x。 いいですか、解ですから、いいですか、解ですから、方程式に代入したら成立するのね。そういうことですよ、言ってるのは。というわけで、これが成立 しますね。で、これは i で変微分すると、左辺は1ですね。それで、なんだっけ、そうすると p1 は、今止まって p1p2 は止まってますから、 x1 を i で変微分した、これが出てきて、でこの p2 止まってますから、x2 を i で変微分したこれが出てきますね。というわけで分かったのは、これこの括弧中身1なのね。だからこれラムダなんですね。というわけで、dv by di がラムダ pi だってことが証明できたわけです。まあ、これが、所得の限界効用と呼ばれるゆえんです。まあ、これが手始めで、まあ、見てわかるように、チェインルールは大事ですよね。それをちょっと知ってほしいの。チェーンルールがないと一般的な話は何もできないわけ。だから具体的にいくつかの雇用関数に対してこれを示してみたところで本当にどうかっていうのは分かんないですね。いいですね。まあ、だからチェーンルールを使えるか使えないか、そんなの証明はまあそんなに難しくないんだけど、まあ、チェーンルールを、まあ、ちょっと難しい部分もありますね。その C1 級だったら全微分可能とか、そういうことが必要になるんですけど、まあ、使う分には、まあ、まあ、なんとかなると思いますから、チェーンルールを使ってる分は、自分でできるようにするっていうのが、この程度ことやるのに大事なことだと思うんですよね。なんか僕は、なんか、1年生の時に熱力学というのを勉強したんですけど、させられたというか、まあ今でもよく覚えてますけど、まあチェーンルールばっかり使うってプラスアルファあるんですけど、まあそれはやっぱり自分でいろいろ計算してみると、まあわからないかもしれないけど、まあ少しは理解できるようになりますよ。まあ、それとミクロだいぶ似たような状況ですよね。実はかなり似てます。まあ、というわけです。じゃあ、まあ、経済学入門の消費者理論の前期はこんなもんかな。ちょっと時間があったら、まあ、何かやるかもしれません。じゃあ、それこうで。